とことんやりこむ、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、ここに行きたいと思います。デイリーチャレンジの、ネザー要塞ですね。ここ、アーティファクトなんですけども、このラインナップになってます。幽霊マント、雷の杖、炎の矢筒、パワーシェイカーですね。パワーシェイカーと、幽霊マント。あれはいいやつがあるんですよ。でも、雷の杖がね、持ってたと思うんだけどね、251になってます。255ぐらい持ってたんだけどな、なんかなくなってるんですよね。と、炎の矢筒、ない炎の矢筒がね、消えてんのよ。またなくなってるんだよな。はい。まあまあ、いつなくなったかわかりませんけども、とりあえず、炎の矢筒狙いで、行きましょう。それでは行きましょう。今回が速度 50% アップして、ゾンビに変わるってやつですね。なので、お、危ねえ。余計簡単じゃないですか。うん、遠隔のやつが、もう完璧にいなくなるっていうことなんで、まあまあ強制戦闘のやつはね、出てくるんだけど、もちろん。他のやつはもう全部これに変わってしまうので楽勝でしょう。でもね、ここね、キャプテンが確定でね、6体居やすいんだよね、ここ。ここはね、ものすごいキャプテンが居やすい場所。なので、まあまあ嬉しい反面、ちょっと難しくなるかなと思います。あとガストがね、たまにいるっていうのが嫌なとこですよね。ガストがね、ちょっとめんどくさいんだよな。遠くから狙われると、本当にちょっとね、動きづらくなるので、OK? よっしゃ。まあ、そんなに問題なくいけるんじゃないですか?うん。普通に行くとね、結構、すぐクリアできる場所なんですよ。すぐ、ここはクリア簡単。だけども、よっしゃ。今回は旗を全部取っていくので、ちょっと時間かかるかな。いや、でも、普通のステージに比べると、全然早いとは思うんですけどね。お、キャプテン、いましたね。こっちか?あ、いたいた。一撃。まあまあ、もちろんそうか。敵の HP 増えてないからね。どうだ?プレイヤー HP40% 減少。おー、なかなか厳しいやつが入ったね。まあまあ、60% じゃなくて良かったかなーっていうところですね。よし。進んでいきまーす。お、キャプテンがいそうな気配がするな。あぶね。ちょっと待って。どこ?キャプテンどこだ?あー、いたいましたね。ちょっと待って。あぶねえなー。ダイナモが切れてる。しゃあ。ちょっと待って。まずは倒したい。脅威が2。ですね。お、多いな、敵が、本当に。敵分、本当多いぞ。あ、まだいる。ちょっと待てって。本気で来るね、お前たち。よし、オッケー。あ、変更がついてる。嫌なやつ。キャプテン、どこだ?いるんだけどね、どこにいるかがちょっと、下?先?こっちか?あ、いや、違うな。あ、ここか?あ、いた。で、あっち側にもまだいるね。よし。脅威3。で、抜けたところにいる。後ろにはいなかったんで、あとは先の方だけか。あと、神秘が2体いますね。あぶねえ!おい!あぶねえ!ちょ、待て。結構きついぞ。敵が多すぎる。遠隔はいないんだけど、結構きついね。何?あ、虚無を持ってる。あー、厳しいかもしんない。虚無か。あー、でもまあ、これがついてくれるなら、変更がね、若干なりともつ。聞きにくくなるのでいい感じか。変更トゲが来るとまあまあ終わるんでね。よし、
虚無の攻撃、おー、でも初めて見たかもしんないね、虚無の攻撃が効くっていう変更点。これちょっと珍しい。あ、いた、どこ、ど、あー、もう急に出てくんなって、びっくりしたわ。こっち、ここ、あー、いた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 、やべやべ、どこだ、いや、あー、いたいたいた、壁ないんかい、そこなんだ。最後はモブ HP80% 増加、おー、なかなか面白いやつがつきましたね。でもまあここを抜ければあとは強制戦闘の場所だね、あれだ、炎が吹き出してくるところ、あそこをクリアして終わりですね。おい、ちょっとウィザースケルトン多いな。まあそうか、ここはそういう面なのね。いきまーす。それでは鍵を開けておしまいですね。あ、おしまいじゃないや、強制戦闘して、あ、おしまい。ちょっと待て待て待て、ここが鬱陶しいのよ、結構敵がねかなり出てくるんで、あー、もうめんどくさい、逃げるな、壁を抜けるな、もう、よし、どんどん湧くからね、ここ。よし、 OK、 いないね。行きましょう。ではここの強制戦闘結構めんどくさいけども、おいおいおい、すげえ来るじゃん。あー、まあいいか、行きます。炎が噴き出すからね、そこだけちょっと注意しないといけませんね。はい、来い。まあ、この辺で戦えば全く問題なしか。危ない。おお、そうか。そうかそうか、HP 減ってるから、ダメージは結構えぐく入ってくる。でも敵の、あ、敵の HP も増えてるか。まあ、大丈夫ね。あ、これしか出てこなかったっけ、普通のザコは出てこないんだ。なら全く問題ないでしょう。ちょっと鬱陶しいか。まあ、壁を使えばなんてことないか。あー、来やがった。あぶねー。しゃあ、まだ意外と長いぞ。すぐ終わるかと思いきや意外と強制戦闘が長い。あー、終わった。はい、それでは報酬見てみましょうか。当たりは雷の杖か炎の矢筒ですね。デイリーの2なので255が最大。どうだ。それでは見てみましょう。頼むよ。あー、外れたー。幽霊マントか。しかも253。あのね、幽霊マントは、253でしょ ?255 があるんだよね、確か。ほら、あ、254か。なので、いりませんね。で、ソーブレード何?あー!いや、いい円茶ついてるな。あ、一番左はいらないけどね。一番左に、シナジーをね、行かせてくれればよかったなぁ。でもまあダイナモは欲しいとこだからね。使いません。はい。ということで、今日はちょっと出ませんでした。外れでしたね。はい。ということで、またやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そして、チャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。